受賞となります中日ドラゴンズの細川選手より受賞の感想を一言お願いいたします。はい、おはようございます。僕自身、このような賞を本当にいただき本当に嬉しく思います。本当にありがとうございます。ありがとうございます。続きまして、スカパーで試合終了まで視聴し応援してくださったファンの方へも一言お願いいたします。本当にこう、遅い時間まで、試合を見ていただき本当に嬉しく思いますし、本当にこの応援していただいた人たちのおかげで本当にこう打った一打と思っているので、ありがとうございます。おはようございます。中京テレビの岡田と申します。改めてサヨナラ賞ということの受賞になりましたけれども、重ねてになりますが率直なお気持ちを聞かせてください。いや、もう、嬉しく思いますし、僕自身も、初めてだったので、でこういう賞もいただけて本当に、光栄に思います。あの一打を思い出していただけますか。いや、もう僕自身も必死でしたし、ボールに食らいつけたっていう感じでしたね。それまで開幕から18打席ヒットがない中で生まれた一打だと思うんですけれども、そのヒットが出なかった期間というのを振り返ると改めてどんなものだったでしょうか。開幕からっていうのは、本当に僕自身も開幕スタメン初でしたし、18打席、シーズン中ならヒット出ないことも去年はありましたし、開幕からスタートからこういう形っていうのはやっぱ僕自身もこう、ちょっとこう、焦りだったり、そういうのもありましたけど、本当にこう最後一発目でああいう感じで打てたっていうのは本当にこう、僕自身、チームも勝ちましたし良かったなっていうふうに思ってます。やはりご自身の中でその一打は大きなきっかけといいますか、そういったものになったんでしょうか。そうですね、なったんじゃないかなって今は思ってますね。そこからまさにそのホームランのみならず打撃の部門で上位につけていますけれども、その好調といいますか数字が出ている要因というのはどのように分析をされていますか。そうですね、一試合一試合こう反省点も、自分で、動画見たりして、見つけたり、和田さんだったり、バッティングコーチともこういろいろ一試合一試合こう反省しながら、バッティング練習からできていると思うので、そういう、自分の発見であったり、そういうのも、まだ数試合ですけどこう、そういう形となって出ているのかなと思います。中でも、ここは今年自分の中の感覚でいいなという部分などもしあれば教えてください。そこはまだ自分の中ではつかめてない部分はたくさんあるので、そこはまだこれといったものはまだないです。今シーズンは40試合と消化されましたドラゴンズの一員としての2年目ですけれども、ここまでのご自身の評価というのはどんなところになりそうですか。そうですね、まだ数試合なので、何とも言えないですけど、とにかくこうシーズン終わった時には、優勝上位につけられるように、僕自身こうチームの勝利に貢献したいなっていうのが一番です。では最後になりますが、また細川選手のチームを勝利に導く一打、そしてサヨナラの一打もファンの方も期待していると思います。この先に向けて改めてお願いします。そうですね、ファンの皆様のためにもこう、今日の試合からまた勝ちを、たくさん、増やして、なんだかこう上位行けるように頑張りたいと思います。ありがとうございます。こちらお願いします。受賞おめでとうございます。はい、ありがとうございます。どうですか、最初に聞いたとき。取れると、取れるっていうか、あんまりこうそういう賞が あるってことは知ってましたけど、そういうふうに不意に言われたので、まさかこう選んでいただけると思ってなかったですし、本当にこう嬉しいですね。今回
賞金とトロフィーとっていうところもあったと思うんですけど、受賞して、はい、ちょっと1個副賞、このスカパーさんのマスコットの人形も、はい、いただけました。そうですね、ドアラのちょっと小さめな。そう、そうですね、結構仲間まあでもやっぱこういう賞をもらわないといただけないぬいぐるみなので、うん、希少価値あると思います。ドラゴンズではそうですね、この去年宇佐美さんがもらってとか、はい、持ってる人は少ないタイプ。そうですね、少ないと思うんで。やっぱこういい運がついてるかなって思います。細川さん自身、ぬいぐるみはこう結構集めるタイプだったりします。いや、集めないですか。はい、集めないですか。はい、ドアラはどうしてるんですか。ホームランあったりヒーローになるともらえると思うんですけど。いや、まあ知り合いにあげたり、うん、友達にあげたり、まあ、あとは、まあ、親にあげたりだとか、うん、っていう感じですね。ああ、じゃあお家には、細川さん自身のお家にはその、ま、そうですね、今はこの前いただいたやつがあるってだけで、まあ、あとは全部親に送ってます。あ、じゃあそのドアラも旅立っていく予定ではあるってことですね。ドアラも、はい、旅立っていきます、多分、はい、これどうしましょう。いや、これは また実家に飾りたいなって思います ね、 ううすね。じゃあ実家がどんどんぬいぐるみだらけになっていく。そうですね、トロフィーと一緒にこう飾れたらいいんじゃないかなって思います。なるほど、はい、しっかり飾らせていただきます。じゃあ、なかなかこうさよならの場面が巡ってくるっていうのもあるので、はい、これを欲しいっていうのもちょっとあれですけど、はい、たくさん増やしていただいて。そうですね、また賞をいただけるように頑張りたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。この受賞した試合、細川さんのサヨナラホームランの試合、YouTube の動画もですね、試合後の一瞬ドラフォーのシリーズ史上一番再生されている動画になりました。はい、ありがとうございます。見ていただきありがとうございます。でもあれですよね、あんな裏が湧いてたんだっていうのは分かんなかったですし、YouTube 見てあ、こんなに喜んでくれてたんだと思いましたし、私服のままそうです、ね、ベンチに行こうとして、はい、いや本当にこう見ててとても嬉しいなと思いました。あ、はい、まあ、みんな勝ちたいっていう気持ちは強いと思うので、うん、本当にここから頑張りたいなっていうふうには、ああいう動画見てまた改めて思いましたね。